よろしくお願いします。さすが天才、すごいスピードだ。タケルさん、それでは1時間目の授業を始めます。よろしいですか？よろしくお願いします。では国語の問題です。この漢字は何と呼ぶでしょうか？はい、タケルさん、アーモンドです。先生、ちょっと簡単すぎるんで別の授業にしてもらってもいいですか？簡単すぎましたか？まあいいでしょう。じゃあ次は社会の問題です。1913年、第一次護憲運動で退陣した反発内閣の内閣総理大臣は誰？はい、タケルさん、桂太郎です。正解です。先生、ちょっとレベルが低いんで違う授業にしてもらってもいいですか？まあまあいいでしょう。それでは理科の問題です。電子と光についての問題です。電磁波が粒子のような性質と波のような性質を合わせ持つことを何と言いますか？はい、タケルさん、粒子と波動の二重性です。正解です。先生、簡単すぎて面白くありません。もっと他の授業はないんですか？わかりました。それではこれを使った授業をしていきましょう。ほう、なかなか面白そうじゃないですか。レゴは想像力や認識能力などのスキル発達にとても有効なんですよ、タケルさん。いいですね。これなら私も満足できそうです。それではタケルさん、まずはこちらを組み立ててみてください。はい、わかりました。できました。さすが天才、すごいスピードだ。タケルさん、この2つも組み立ててもらえますか？はい、わかりました。それでは私がこのレゴシティのスタントの基本的な操作方法をご説明いたしましょう。まずこのバイクは前に押すとタイヤが回ります。そして勢いをつけて離すと前に走ります。次はこのダブルループスタントアリーナを使って遊んでいきます。勢いをつけて、いけー、早い、かっこいい、すごい、成功した。失敗するとヘビに食べられるよ。続いてこれ、勢いをつけて、はい、うわ、炎だ、いけー、熱い。ノックダウンスタントチャレンジです。このバイクを走らせて柱に当て景品を獲得するゲームです。では実際に先生と勝負してみましょう。じゃあまず私がやります。狙うはトロフィー。イエーイ。じゃあ次は先生の番ですね。ちょっと待ってください。これにはある仕掛けがあるんです。では行きますよ。光るんです。うわ、すごい、タケルさん、でもこれちょっと見にくくないですか？大丈夫です、どうぞ。え、行くよ、見てなさい。サソリ。最後にこのブレードスタンドチャレンジをやっていきます。このブレードが落ちる前にバリアを突破したら成功だ。なるほど。
さすがたけるさんね。基本の遊び方はよくわかったわ。ありがとう。でもこれならどうかしら。この学校にあるものを使って誰が一番バイクで遠く飛ぶことができるか勝負よ。たけるさん、先生が用意したのはこれよ。どこにでもあるパイプ椅子にダブルループスタントアリーナのパーツを組み合わせてみたわ。バイクはこれで勝負するわ。スタート地点はここ。ここからどれだけ遠くに飛べるかが勝負よ。行くわよ。先生のお手本を見てなさい。いけー。今のは冗談よ。行くわよ。先生のお手本を見てなさい。ここですね、ここですね。そこ、そっちの間違いじゃない。そっちの間違いじゃない。そっちの間違いでしょ。まあいいわ。次はたけるさんよ。次は僕の番ですね。見てください。段ボール2つをつなげ、土台に巨大レゴを設置したスーパージャンプ台です。これなら先生にも勝てるでしょう。さて、それはどうでしょうね。準備はいいかしら。はい、よーい、スタート。そんなバカなことがあってたまるもんですか。近い。くっそ。たけるさん、ちょっと待ってなさい。今のは練習よ。そこで待ってて。この子は去年この学校をトップの成績で卒業した天才中学生。次はこの子が相手よ。君が天才小学生かい。多少実力はあるみたいだけど、あまり調子に乗らないことなの。ルールは聞いてるよ。僕はこれを使わせてもらおう。そしてこれが私のジャンプ台だ。クッションの上に机を絶妙な角度で配置したものだ。よーい、スタート。じゃあ行くぞ。ここね。すごいわ。さっきのたけるさんより遠くへ飛んだわ。これで私たちの勝ちは決まったようなものね。さあ、次はたけるさん、あなたの番よ。勝てるもんなら勝ってやせ。仕方ありませんね。なら私の本気を見せてあげましょう。私が用意したのは、土台をさらに高くしたスーパージャンプ台2号だ。なんて高さなの。ありえない。じゃあ行きますか。なんですって。なんだって私を超えるなんてありえない。まあ余裕なんですけど。うわでは今日の授業を始めます。はい、はい、先生今日はこのレゴ消防訓練を使ってありえないアイディアを考えなさい。あいつ本当に小学生なのか。そこ指導するな。すいません。みんなもレゴシティでありえないをやっちゃおう。詳細は概要欄のリンクを見てね。じゃあ座って。背筋伸ばして。背筋伸ばす。はっきりと。はっきりと背筋伸ばせ。正解です。わかりました。なんかおかしい。それいらんで。まあ余裕ですけどね。チンチングリンだ。最後まで見てくれてありがとう。他の動画も見てね。